春菜ママと遊ぼう。HARUNAチャンネルワンワンミルクもよろしくね。まいろさんにいただいた鮭です。ミルク好きやもんね、お魚さん。でかい。ミルクどいて。すごい、鱗とか取ってある。あ、鱗どいて。お、なんかついとった。まいろさんにいただいた鮭です。痩せっぽっちの鮭。いくら醤油漬け。あ、これ1000円するやつだ。メンバーシップ再加入でいくら醤油漬け2ついい子。すごい。ミルクすごいね。ミルク鮭好きやもんね。こんにちは。すげえでかい。こんにちは。こんにちは。お座り。ミルクお座り。お座り。タッチ。2タッチ。お座り。タッチ。お座り。ミルクお座り。タッチ。はい。はい。伏せ。バーン。バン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 。待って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 。よし。
味しい？美味しかった？お座りしてないよ。おしまい。眠たいね。だってもう3時だもん。しねえねごちそうさまでした。ママ、なくなったら俺の使っていいよ、ちょっとだけ。まずここをいっぱい取るやろ。で、ここをちょんちょんでパンパン。で、ご飯に混ぜるよ。食べる。ミルくん。おしまい。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録、グッドボタンよろしくね。他の動画も見てね。Twitter、インスタグラム、ｈａrunaチャンネルも見てね。バイバイ、また見てね。